金と1000万のピチカートマフィアの皆さん、こんばんは。私ピチカート5のビジュアル&ボーカル担当、野宮真希です。そして私がピチカート5のコンセプト&制作担当、小西康晴です。2人の合言葉はレディメイド SNS というわけで、先週解散宣言をした私たちですが、はい、この番組も残すところあと2回ということで、今週からフェアウェルピチカート5キャンペーンを展開したいと思います。はい、第1回の今日は私たちにゆかりの深いアーティストたちの解散を惜しむコメント&ピチカート5リクエストで綴る行かないで僕らのピチカート5大会、どんどんどんパフパフ、イケイケどんどんですけどねまあいいですけどね、はい、うん、コメントがね寄せられてる。解散宣言、うん、そしてコロンビア本社ビル売却、うんうん、これが売ったわけじゃありませんけどね、はい、まあいろいろありますよね。3月ね、別れの季節ですね、うん、いいですね。ということで、はい、はい、ということで今日も最後までちゃんと楽しんでくださいね。合言葉はレディメイド FM、 久保田プレゼンツレディメイド FM、 この番組は株式会社久保田がお送りします。まずは一曲聴いてください。 The Circle で Don't Cry No Fears No Tears Coming Your Way。 You're afraid of everyone you need, I don't blame you, life's not easy street, Look around and see what you can see, Don't be down when you see you're loving me, Cause I'm only gonna bring you upReady Made FM ピチカート5。はい、というわけで行かないで僕らのピチカート5大会ですが、トップバッターは誰でしょう。私たちも知りません、どんな感動的なコメントが展開されるのか楽しみです。では最初の方どうぞ。東京の屋根の下どこかで流れる生かした水素ユーザー、というわけで、ピチカート5の小西さん、おはー、野宮さん、ブリンブリン、そしてレディメイド FM をお聴きの皆さん、おしゃれな皆さん、こんばんは、ユーザーロックだよ。ピチカート5、なんと次なるステップに行くという卒業みたいな感じですけれども、こればっかりはね、どうしようもない。今まで頑張ってきてるのもすごいよくわかるし、もう小西さんがね、もうすごい働いてるのもすごい僕はよくわかってるので、もう少しゆっくりとしたペースで小西さんとか野宮さんにね、いろんな多分幅広いことがもっとできると思うんだよね。ピチカード5で2人やってると、またこうピチカード5の野宮真希さんと小西さんになっちゃうから、小西さんは特に違う音楽とかすごい聴いてるし、野宮さんはいろんな分野っていうかすごく影響力があるから、どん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 こう活躍してもらいたいっていうか思ってます。僕はね、こう10代の時とか20代のもう後半になりますけど、こうすごくこうピチカード5に影響を受けまして、ピチカード5もヒップホップだなって思っているファンの一人です。これからも小西さん、暇に なるだろうから、多分俺のブレイクビーツを死ぬほど作って、また東京の合唱みたいなヒット曲を作りましょう。ちなみに東京の合唱は、今日現在では、カラオケに入りましたので、これを聞いてるレディメイド FM の、マニアの人はね、レディメイドマニアの人はぜひ東京の合唱をユーザーロックになりきって、
歌ってもらいたいと思います、最後になりましたが、ユーザーロックからのリクエストはプチカート5のサエラジャパンからジャポンカから、ファッションピープルカワクボワタナビアニゴYouTube You're listening to Ready Made FM. はい、行かないで僕らのピチカート5大会2人目行きましょう、はい、誰のコメントが飛び出すのか全く見当もつきません。ではどうぞ。こんにちは、小西さん、野宮さん、お久しぶりです。小山田です。ピチカート5が解散するニュースを聞いたんですけど、すごいびっくりしたけど、そうだ、なんかここに、あ、そうだ、ボサノバ2001っていうレコードを昔作って、小西さんたちとで、2001年って結構リアリティなかったんだけど、そういえば今年2001年だなと思って、それでそんな年にピチカート5が解散しちゃうって聞いて、なんか結構ボーっと曲来るときずっと思ってたんだけど、それを思い出した。最初パッて聞いたときはやっぱし解散しそうな感じっていうか、オーバードーズだっけの時とかもそうだったし、なんかそういうのがあったから、なんか解散しそうでずっと解散しないでこのままずっとやるのかなっていうのは思ってたのね。ああ、でもある日なんか突然小西さんからうちに電話があって、なんか一緒にレコード作ろうみたいなことを言ってくれて、それでなんか小西さんがその頃ちょうど赤ちゃんが生まれて、それでなんか高波さんちも赤ちゃんが生まれて、それでなんか両方とも忙しいから、それでなんかもう一人ちょっと間に入ってくれる人が欲しいみたいなこと言われて、小西さんも高波さんもなんか割と僕に向けて曲を作ってくれてたっていうか、僕に向けてっていうんじゃないけど、僕がこう最初のリスナーみたいな、そういう感じでなんか考えてたみたいで、うん、やっぱ好きなアルバムでも、なんかすごい一番こう懐かし、今懐かしく感じる時代っていうか、小西さんはこれからなんかすごい大ヒット曲みたいな曲をたくさん作って、なんかすごい
なんか世の中にたくさん広がるような曲をたくさん作っててほしいなって思う。野宮さんはこの間アルバムの時なんか一緒にできなかったんで、なんかもしまたチャンスがあったら一緒にやってみたい。じゃあマジックカーペットライド、小山田圭吾でした。世代にこう映っていく感じがいいかなと、なんかそういう意味じゃマジックカフェラという僕あのすごい好きな曲なので、ゲストありがとうございましたという感じですね。はい、行かないで僕らのピチカート5大会、2人目は小山田圭吾さんでした。さあでは最後のコメントを聞いてみましょう。誰でしょうね。ワクワクしますね。ではどうぞ。こんばんは、オリジナルラブの田島孝夫です。シカド5がね、解散するということで、昨日小西さんとマキちゃんに会ったばっかりなんですけど、それはテレビ番組の、ピチカート5の最後のね、ライブでしたね。そのテレビ番組の収録で、僕がピチカート5のそのライブ、ゲストでね、出させていただいて、2曲ほど歌ったんですけど、そうですね、ピチカード5のがね、そう解散すると初めて聞いてですね、それはびっくり しましたけれども、ついにこの時が来たかみたいなね。本当にね、僕の印象としてはやっぱり大往生と、いうことで、もうよくもね、よくぞ、よくここまでやったなと、なんかね、そういう、小西さんも昨日、言ってましたけど、100年ぐらいピチカード5やってたような気がするとか言って、僕もね、そう思いますね、100年ぐらいピチカード5やってたんじゃないかって僕はその100年のね、中のほんのね、1、2年とか一緒にメンバーとしてやらせていただきましたけども、僕はね、最近のねピチカート5のねすごいファンだったんですね。特に後期ピチカート5って言い方がみんなね、成立しちゃうわけですから、後期ピチカート5というのはね、サウンドのですね、サウンドやアイデアのピチカート5から、僕が思うに言葉のねピチカート5っていう風になっていったのかなと思うんですよ。で
プレイボーイプレイガールってアルバムとか、そのもう一個前だったっけな、そのぐらいかなんですかね。優しくてこう突き刺さってくるような、軽くて重いみたいなね、そういうね、すごいシンプルなんだけど簡単で深いみたいな、なんかそういうあの世界をこうがこうなんか曲になっていったでしょ。でそれがね、驚きでしたね、僕にとって。でね、美しい星って曲、僕、この間オリジナルライブでですね、その同じテレビ番組でね、カバーさせていただいて、多分これからもライブでやると思いますよ。っていうのはね、あの美しい星っていう曲聴いた時から、これ僕オリジナルライブでいつかやろうと思ってたんですね。すごいいい曲で、歌い手のこう試されるようなそういう重くてシンプルな言葉になってるんで、なんかすごく歌いがいがあるっていうか、歌ってみたいっていうね、気持ちさせる言葉とかそういうのが多くてですね、まあ小西さん、まあ、これで人生終わったわけではないんですね。じっくりとね、次何やるか、まあ、決めてるんでしょうけど、なんかやって、ね、ゆっくりやっていただけたらなと思うわけでありまして、とりあえず戦争は終わった。思い出モードになってるんですけど、田島くんがいた時期もね、めちゃめちゃ面白かったんですよ、うん、ライブばっかりやってましたね、やってたしね、うん、私もちらっとね参加してたけど、ね、うん、いかにこの人が変わった人かっていう今のコメントでも皆さん分かったと思いますけども、うん、でも田島くんとやれて本当に僕も良かった。田島くんどうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、行かないで僕らのピチカート5大会、ラストバッターは元ピチカート5の田島隆夫さんでした。 You are listening to Ready Made FM, so stay tuned. Tokyo FM, Tokyo FM. ピチカート5の小宮真希と小西康晴がいる。パーフェクトなトークとパーフェクトな音楽の25分、それが Ready Made FM。はい、今日は、コメントをいただきまして、はい、ユーザーロックスター、そして小山田くん、はい、そして田島くん、はい、もう本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。嬉しかったですよ、うん、もう涙で、ね、そうなりましたよ、うん、声が震えちゃうかも。声が震えちゃいました、うん、大音量で聞くとそうそう、ね、僕らの最後のイベント、はい、3月31日やりますので、はい、渋谷オンエアイースト、はい、皆さんも楽しみにしててください。切符買えなかった人とかね、うん、入れない人もいると思いますけど、なんとその日オルガンバーで、うん、俺とかノリ君とか回すんで、うん、本当に行ったり来たり行ったり来たり、あ、本当で、渋谷オンエアイーストのチケット持ってる人は、うん、オルガンバーで、はい、見せると入れると思います、うん、でもまあ行かないかもしれないけど、まあ
もう入りきれなくてもうちょっとなんか欲求不満っていう完全燃焼の人は俺はバーに行くのもよし、はい、あとはどっかで飲むのもよし、うん、俺もその日はどっかで飲んでるって噂もありますから。あ、そうなんですか、はい、まあなんか楽しく、ね、はい、パーティーやりましょう、はい、感じですね。というわけでお便りお待ちしております。宛先は 102-8080 東京 FM レディメイド FM 係まで。それではまた来週、ピチカーズ5の野宮真希とあなたの本日はサンでした。チャオ。この番組は株式会社クボタがお送りしました。